てまでも。時は戦気配がぬめっていやがる。嫌な山道だ。いや、よどんでいるのは俺の心か。ウサギよ、フクロウよ、俺たちの息を知らせてくれるなよ。策の労使がいもない。そうてめえは言ったのだろうな。
赤い怒りを抑えろ。さもなくば政宗様が死ぬ。我らに名前はない。てめえらがここにいるということはどこかで見た顔だな。つくづく縁がある。互いに好ましくはないだろう。てめえらを斬り、政宗様の無難を得る。正当はそれだけだ。惑わされはしねえ。本当にそうか。それが正解だ。まあ我らにはどうでも。ひとたび負ければ奪われ、再び負ければ潰される、三たび負ければ嘲笑う。それが戦だ。騒ぐな、こぬれよ。俺の席など分かっている。過ちは二度と犯さねえ。やはり嫌がったか、松永久秀。ごきげんよう、竜の右目。小田原への押し入りか、それとも追いはぎか。どちらでも構いはしねえ。今はてめえに関わってなどいられねえ。ケイトは随分久しいが、
正直驚いたよ。Kのそのような瞳を見ることになろうとはな。何？そう、おののき不安に揺れる古竜の目だ。てめえ！あの真夏はいいな。映画の小田原、その壁をも砕く平、人の根元に眠るものもまたえぐり出されてゆくのだろう。まあ気がするだけだ。まずは目の前のものを改めるべきだろうな。なあ、竜の刀。Kの在りかは、眠りし竜のもとではないはずだ。その問答、第七の刃として答えてやる。てめえの邪気に染まる爪などありはしねえ。なぜ刀を差し出して命乞いをしない。主の身のためならば、それは捨てるべきものだ。てめえと語れた。俺の中から何かが消える。神戸を垂れず逃げも隠れもできぬままか。知らなかったよ。罪を重ねるのが趣向とは。てめえ、てめえという男は。Kが切り捨てたいのは己自身だ。そうだ。Kは勝負を知っている。しかし戦には無知だったらしい。てめえの戯言に利を感じる日が来るとはな。今は人間の爪を賜る気分ではないな。その爪には違う逸話を期待しておくよ。トラよ、あなた様の武運を祈ります。真なる戦の地にて巡り合いましょう。刑事、つらくば屋敷でお休みなさい。ごめんな、ケンソ。少し体を動かしたいんだ。じっとしてると壁の模様まで怖く見えてさ。
敵の俺が立つ限り、毘沙門天は絶対無敵！雪景色は前田か、そんな目をして戦場に立つな。今の俺に加減をしてやれる余裕はねえ。さっき剣心にも止められたよ。優しいな、みんな。昔馴染みの死に目も知らない俺は薄情だよな。それを決められるのは俺じゃねえ。悔いの残らぬようになすべきだった。てめえの席と言えるのはたったそれだけだ。そう、いつも遅すぎるんだよな俺は。これが人の生きる道。いざよ細い支流に因果を。弱った敵が相手なら俺は無敵。この凍土は私の心、かたくなに人を拒む。さあお前も帰りなさい。こんな風雪乱舞に何の意味がある。食いる男で様子見か。山おろしよりも冷えた戦だ。政宗様を布で包め。体が冷えたら終わりだ。へい、俺たち気合い入れて温めやす。あの男、剣心様のお心も知らず。良いのです、あれもまたしかり。こぼれし者を出した非道には変わりない。氷の判断か。この地もあなたも冬仕様だ。
農民たちと約束したんだ。たかが一つ、印の位置が変わったに過ぎねえ。お前の御霊は熱く、ただ荒いのみ。には負けない。勝って戻るんだ。あのお方の日々を乱す者め。出て行け。剣心様の愛する雪景色にこれ以上踏み入るな。頂きのごとし、こごれ愛子。なぜ怪我人を連れて迷い込んだんだ。2階なり町で治療なり手はあっただろう。戦場での功績だけが忠義だと思ったのか。さっきの俺はそう思っていたのだが、てめえは歓迎するのか。冷たき軍神の出陣を。全てはあの方のお幸せのためだ。私個人の意見など関係ない。カズマ様、小牧長久手より下級のミッションが。何？分かった。確認する。お前には軍神の息が宿っています。はあ！ここまで狭くて動けねえ。俺を置いていってください。立て！眠れば政宗様を守れ。動かすのは兵の数にあらず、一人の猛者。散りゆく人もまた愛し。気をにじらぬよう追い払いなさい。はい。秀吉、お前の最後は寂しくなかったか。頂きのごとし、こごれ愛子。俺、お前の本音を聞いたことがあったんだ。ハンベ、そっちでも秀吉の世話頼むな。追いゆくもよし。けれど願わくば
今一度我が元へ。刑事め、足手まといになってどうするんだ。魔のものは消え、歯のものは落ち、私たちの時は満ちた。しるべなき道をたどり、いざしるべたるあなた様のもとへ。かささぎの橋を渡るのはただ一人、私のみ。戦えぬ者を見放さない。右目よ、それがお前の限界です。トラよ、措置の橋にてしばしお待ち。一つだけ問う。くじけた男を餌とする、それもあなたの戦か。それが戦のために捧ぐべきものなら、軍神の手のひら、血の通ったものと思っていた。ゆえに傷ついた敵に手出しはせぬ。そのような楽観はそなたらしくもない。兵のため、望みのために最善を打つ。それができねば率いる資格はありません。結局一番の半端者は俺か。この私を打ち覆せばよいこと。はっ！ち、出よ！す、す、さらば！様、武田が徳川に敗れました。何故？甲斐の虎、武田信玄が病に。今生の絵にしは今や夢うつつ、なれば冷たき棺にてまどろみましょう。あのお方が封を解くその日まで。
政宗様、あなたに一つ詫びねばなりますまい。この小十郎、長らく戦を忘れておりました。真剣勝負にかまけるあまり、勝利がための戦を怠った。この目はいつの間にか、あなたの右側ではなく、ただ夢だけを見ていたのです。あなたが未だに目覚めぬのは、俺が負わせた戦の重みに耐えかねてか。なればこそ、お見届けあれ。この小十郎が果たす明け方の戦を。独眼の竜となりて天かけよ。そのために俺は刃を取る。それがし徳川家康、同盟を切望する奥州国主伊達政宗殿にお目通り願いたい。参加か、並立か。さすがは北の雄、どんな時でも牙は抜かないか。わかった、心ゆくまでわしの腹を覗いてくれ。いいかおめえら、悔いの名誉を己に取れ。てめえだけの戦、果たすべき何かの正体を。そんなの鼻から決まってますぜ、小十郎様。すさまじい輸送力、大空を自由自在に。三成と独眼竜か、激しい戦だったんだろうな。わらしの背に見出した力強さとぬくもり、そう、これぞわしが受け継いだものの姿だ。一つ印の位置が変わったに過ぎねえ。ここはこんなもんでいい。問題は次か。安心しろ、てめえを侮ることだけはしねえ。並べ進め、誇り高き者の二つよ。了解っす。そうさ、俺たちだって石垣の一つだ。嬉しいな、忠勝。この戦いの後、世にも頼もしい絆ができる。豊臣を討ったばかりのてめえが欲するもの、それは地盤と勢力、背後の保証だけだ。数で従えるのがてめえのやり方か。確かに真理だ。避難はしねえ。東軍の主力を迎えるには数が少なかったか。無礼と取られなければいいんだが。この数の差は人望の差なんかじゃねえ。人たちこそ唯一無二のお人だよ。時を稼ごうという策自体は認めてやる。小十郎様が取った後は草木一本残らねえ。てめえを崩せばだいぶこちらへと傾く。揃えたか、出汁を締めをして後悔するなよ。ここで手を組んだのでいずれは敵味方だ。天下は一つきりだからな。承知の上か。無論だ。
そうならないよう努力はするが。家康様が手を伸ばすなら我らは足となろう。小十郎様の頭の中には勝ちへの道順しかねえ。行くぞ。指示を聞き逃すなよ。ここまでか。怯える顔が見たいわけではないのか。おめえらは下がれ。ここは俺が引き受ける。承知っす。今こそ名乗ろう。伊達の軍師はこの俺だと。何かが見える限りこの奥州の地を踏み荒らさせはしねえ。長宗は氷のように、立ち合わば火のように、あれでこそわしの知る片倉殿だ。やべえ、小十郎様に近づくな。七つ目の刃が目を引き裂く。この絆もありがたく使わせてもらうぞ、尾上殿。整備とやらはわからないが。いやすま、仕掛けボグラが暴走。ボロボロに、なんたること。気づく力が開いたか。小十郎様、筆頭のもとで休んでてください。バカ言え、俺の役目は終わってはいねえ。片倉殿のあの様子、さてはもっと前から。あの立ち筋、汚れてしまうほどの極み。俺らには絆がある。負ける気がしねえ。おめえら、政宗様の身に変わりはねえな。えい、まだ癒えていないのか、独眼竜。だからこそ片倉殿はあんなにも。政宗様、夢うつつにもご覧あれ、この小十郎が示す新たな覚悟を。よっ。片倉殿、古傷を負っているのではないか。隠さなくてもいい、動きを見ればわかる。小田原か、独眼竜をかばってつけたのだな。すぐに手当てをさせよう。幸い腕のいい薬師も連れて。断る。施しは受けねえ。なぜだ、わしらは信用ならないか。今もなお独眼竜が苦しんでいるからか、自分一人が楽にはなれないと。そうか、わかった。情けに甘んじねえ。竜の上には誰もいねえ。東の陽光たるてめえであってもだ。
その信念、命取りとなるやもしれないぞ。それが俺のなすべき戦だ。二言はねえ。迷うくらいならわしの元へ来てからにしろ。奥月に下る光が余った。てめえの戦は天にも通じる広さなんだ。俺の戦はもっとひそやかでいい。なすべき戦だ。傷つけず勝つなど不可能だ。必ず手加減など考えるなよ。それは侮辱だ。見逃さず、奪わせず、予想はせず、屈さず、全ては竜が舞うべき空の彩りを残すため。目を凝らし、あらゆる補佐を務め抜く。それが俺の見出した誠の真剣勝負だ。お前の戦、そして絆、確かに見届けた。ドクラミュウ、わしらは本当に下方者だな。こんなにも強き絆に見守られているのだから。俺は月となり戦を照らそう。日を望む民にいとまるし、明け方の月として。穏やかな日もいい。しかしおぼろげな明けの月もわしが好きだ。後悔するのは俺とてめえだけで十分だ。この大地に息づく無数の誓い、それら全てを刻み込め。誇り高き竜の見入れよ。決着だ。死は空の月が見取ってくれる。なんとかなったな。やめるんだ。そうなってはまず引き抜けない。お前が傷つくだけだ。一度負けたよ、片倉殿。東の将、徳川家康。
今ここに奥州伊達政宗公の徳福するを祈願し退却する。情けのつもりであれば。とんでもない。わしは感じ入ったのだ。奥州が誇る明け方の月、その気高さと雄大さに。次に来る時の喜びがまた一つ増えたよ。では独眼流によろしくな。政宗様、あなたの道はまだ続いております。あなたが再び天に駆け上がるその日まで、俺は地のすべてを見通しましょう。